こんばんは、TJFC です。ちょっと前だな、最近超えすぎとちゃいます。これでいいんですよね。番組の途中ではございますが、ここで臨時ニュースをお伝えいたします。今日午前2時5分頃、YouTuber TJ さんのお宅で長年住み続けていたゴキブリ1匹が亡くなった模様です。そのゴキブリさんと仲の親しい友人のインタビューをご覧ください。あいつさ、見た目によらずさ、すごくいいやつだったんだよ。だってさ、食べ物が見つかったりするといちいち電話かけてきてさ、一緒に食べようぜとか、ここに食べ物があるぜって教えてくれたんだよ。今日だってそうだったんだよ。マジこれ、やばくないこれ、ほんとウケるんだけど。もしもし。あ、もしもし、俺、ほんとした。あのさ、今さ、ソファのとこにさ、でけポテトチップスあるんだわ。マジ？食べようぜ一緒に。あ、行く行く、全然行くよ。俺に来ないうちにさ、食べちゃうね。行く行く、じゃあ行くかさ、ちょっと待ってて。待ってるわここで。頼む、気をつけてな。頼むね、はい、よろしく。はいはいはい。マジこれ、ほんまあんたいい加減にしてや。なんで YouTube に私の名前と金太郎合わせた感じの動画上げてるのか信じられへんわ。マジケツでけえんだよ。事件現場のロッツォ記者と中継がつながっております。ロッツさん、何言ってんだよ。だから言ってんだろ、カールの一番美味しい食べ方は口の中で噛まずにチューって吸って、ちょっとちっちゃくなったやつを噛むっていうのが美味しいんだよ。失礼いたしました。もう一度お呼びしたいと思います。現場のロッツさん。言ってるやん、じゃがりこの一番美味しい。はい、繋がってる。失礼しました。現場のロッツです。ご覧の通り、あの現場はまだ殺伐とした空気の中、実況見分が行われております。警察では事件と事故の両方で捜査している模様です。はい、以上現場のロッツでした。もう邪魔だ。以上臨時ニュースをお伝えいたしました。引き続き TJHFC をご覧ください。続いてはラビド・ルイス選手の試合後のインタビューの模様をご覧ください。いや、まあ子供の頃からね、ファンやったコリンチャンスに負けたっていうのがね、ちょっとね、悔しいようで、なんか嬉しいようなね、ちょっとモヤモヤした感じになるよね。でもね、まさかね、ブラジルからママが見に来てくれてるとは思わんかったね。ほんと嬉しかった、あれは。ほんとスタンドの中にね、ママの姿発見した時、おお嬉しいなと思ってね。で、ママも決まるよーって言ってくれたから、もうほんとそれだけでね、もう僕嬉しいやんでな。まあね、まあまあオスカルの言ってることもわからんでもないけどね、まあまあまあみんな頑張ったんちゃうかな。あ、あのね、はい、お母さん、はい、ありがとうございました。続いてのコーナーは、はい、TJH のコーナーです。今年最後のはい、TJH をくれるのはこの一人勝ちの女の子。うわ、まさかあの選手と噂になった人ちゃいます？どうぞ。はい、TJH、セリナです。少し前にイタリアリーグで活躍する日本人選手となんか噂になっちゃったんですけど、私はあんな背も小さくてこうひげが生えた人も考えただけでズワーってしちゃうんで全然ダメです。あれね、周りからすごくお似合いだよお似合いだよって言われるんですけど、私はあんな背が小さくてこうひげが生えた人も考えただけでズワーってしちゃうんでダメです。はい、いや、そんなことを平気で言えるあなたに私はズワー。